ランダ TV。 アイアムコランダーオールドジェネレーション。はい、コランダー伝統競技けん玉リフティング。コランダー人が代々受け継いでいる伝統競技、起源は15世紀とかなり古い、そんな競技をこの発祥地の岐阜で、前回行った大根ズリフティングについて第2回目ですね。今回はけん玉リフティングを皆さんに披露したいと思います。ルール説明しますと、まあ、リフティング中にけん玉をするっていうシンプルな競技です。その中で大技を決めていくということで、あのポイントがどんどん加算されていくというわけです。今回私はリフティングしながらけん玉サイドの方でこの世界一周を決め、まあ、あわよくば アウトロールを決めていきたいと思います。でこの2個の大技を決めたら、最大計算で58ポイントですかね、取れるんで、まあ、制限時間は、前回の大根ズリフティングの8分52秒以内にしたいと思いますね。まあ、何とも言えない記録だったんで、あれよりはいい記録を出したいと思います。それではレッツコランダー。そして、けん玉は日本けん玉協会の認定けん玉をしっかり使用し、サッカーボールも、JFA ですね、日本サッカー協会のマークが入った、これ検定球を使用したいと思います。いきます。来る前にちょっと予兆はあったんですけど、全然来てないんで、ちょっとちょっとビロビロパシパシ言ってたんですよ。でまあちょっとやばいかなって思ったんで、まあ一応持ってきたんですけど、これで大丈夫かな。あ、まあこれで頑張ります。はい、大皿がむずい。はい、実況席の中です。こんな映像がしばらく続くのでね、まあ、回し流せるために喋らせていただくんですけどね、まあ、今回のけん玉リフティング聞いた時ちょっとびっくりしましたね。前の大根ズリフティング、あの時にねだいぶ難しくてね、反省してるというか、ね、勉強したはずなのにね、あれよりも難しいものをやる、バカですね。はい、以上になります。失礼します。ちょっと思っとったよりも難しいですね。足に集中しながら手に集中するっていう2つ同時に難しいことをしないといけないんで、まずやっぱりあんまり動かない方がいいのかなって、とりあえず1回ボールを高く上げてその間にこう乗せるっていうちょっとずるい技で挑んでいきたいと思います。いやちょっと上げてもちょっと大きく上げたボールをコントロールするのが難しいんで、やっぱり今度はやっぱ動かずにちょんちょんリフティングしながら、あまりこの振動を与えずに、もうこうずっとこうの状態なんですね。なのでちょんちょんしながらちょんみたいな感じで決めたいと思います。おけん玉に集中してみるか。ちょっともう世界一周難しいんで、この持ち方で。
ちょっと今の。いやあの想像以上に難しかったですね、オランダ競技のけん玉リフティング。いやもう先代の人やっぱすごいっす。まあね、僕あの成功できなかったんで、まあ、視聴者のオランダ人のみんな、まあ、僕の記録を抜かせるようにぜひ挑戦してもらいたいです。はい、もう僕はやりません。まあ、ぜひ頑張ってください。それではバイバイ。